元時、人間ってやつはそう簡単に変わらねえもんらしいな。一遍死んでも10年経ってもどいつもこいつも相も変わらずバカやってやがら。そうでもねえさ。10年前なら切ってた。なるほど、楽しみは後に取っておくことを覚えたわけか。立派な大人になったもんだ。ほざきやがれ。怪我がつらいなら休んでてもいいんだぜ。うるせえ、お前こそ黙ってみてろ。また喧嘩しよって。ほれ、敵さん来とるじゃろうに。しつけんだよてめえら。なんで無視するんじゃ。会話に混ざれんぞ。私が…そう、とにかくまずはこいつらを…まずはこいつらを叩く。みんな俺についてこい。ズラ、急にどうしたんじゃ。ズラ、なんだおい、騒がしいな。こいつでどうだ。どんなもんよ。しつけんだよてめえら。ガッキャロ。来たか、化け物の小道具。お前ら死ぬなよ。ズラ、誰に向かって言ってんだ。そこにいるもじゃもじゃだぜ。またわしか。おまんら、わしになんか恨みでもあるのか。こうなったら役じゃ。ちゃっちゃとやるぜよ。こいつどうだ。覚悟しな。地球のバカ兄貴と一緒に。俺はお前の言う通り、全力でてめえをぶった切る。覚悟はいいな。最強と俺という男だ。お前の方がよっぽどそこに近いのかもしれねえ。だが全力でてめえをぶった切る。覚悟はいいな。負ける気もしない。失うもんだねえ強さ。何も守れねえ弱さの話だ。お前には死ぬから何者も与えねえよ。俺はもう逃げない。守ることか失うことか。よっしゃ、大当たりだ。楽勝だぜ。最強なんて大層な名も、地球のバカ兄貴なんて貧乏くせえ名もいらねえ。俺はよろずや銀ちゃんだ。バッキャロ。ったく、もう置いていかねえよ。